お前は何者であるか。ああ、私の机の移動ソース壊れちゃってる。時空移動スーツ？てか中の人だったであるか。ああ、これも使えないか。シュー。で、なんかごめんである。その尻尾、その角、よく見たらオラ様にそっくりである。どういうことであるか。さあね、同じ仲間とか。同じ仲間ってことで、改めてよろしく。私、オラね。仲、仲間とはちょっと違うか。待て、何か始まるみたい。オーブよ、とわに。先頃この展開は存亡の危機に立たされました。神の側近であるはずの天聖たちがあろうことか神殺しを企てたのです。そして神の宿る気は魔界へと落ちました。全ての責任は裏切りを見抜けなかったこの私にあります。しかし光は消えていなかった。焼け焦げた木の中で神は確かに命をつなぎ止めていました。そして今日再び神はこの地への帰還を果たしたのです。諸君、これは復興の始まりに過ぎない。どうか私たちに力を貸してほしい。そして共に輝ける明日を迎えようではないか。リエルさん、立派です。ラファ君、泣くなよ。結局一度も会えてないんですよね、ルシさんには。ルシ君が探しに行ったそのダートってのはどんなやつなんだろうな。11番目の転生ダート様、展開の危機に現れる特別な転生だそうですから。だったら今こそ危機のはずだろ。なのに姿を現さないなんて変じゃないか。そりゃそうですけど。お手紙かしら。肝心なのは力の制御だ。上の身だけ狙えばいいんだね。ああ。ちょっと強すぎちゃった。やはりこのルートで間違いないようです。行こう。
何の話だろうね。見当もつかない。何か聞いてるか。不可解ですね。何にも遅れてすまない。やっと来ましたね。待ちくたびれたよ。武作法ですよ。構える。でわざわざ呼び出すなんて何の話だ。手紙で集めるくらいだからよっぽど重要な情報なんですよね。ガブリエルが呼んだんじゃないの。え、おい、どういうことだ。お久しぶりですね、ウリエルさん。ケテル、トガ、ありえない。あの時消滅したはずです。確かに一度は死の淵まで追い詰められました。しかし大いなる祝福が私に再び生を与えたもうたのです。ケテルがまさか。このエリアを結界で遮断しました。つまりあなた方はカゴの鳥。外に出たければこれから始まるゲームに勝つしかないのです。何の目的かは知りませんが、くだらないゲームに付き合うつもりなどありません。はぁあそう来るの。無駄ですよ。やれやれ、聞き分けのない人たちだ。来てます、来てますよ。悪い子には罰を。そんな、なんてこと。楽しみはこれからです。ラファ君、君のおでこ。ミカエルさんだって。私を探してください。あなた方9人のうち一人の中に私はいます。ケテルがこの中に。私は違うからね。そういう人が一番怪しいの。ウリエル、表情を変えずに聞いてください。私の能力ならここにいる全員の生体データをチェックできます。ザドキエル、私のことを疑ってもいいですが、今は時間を稼いでもらえますか。ケテル、嘘で人を惑わすのは貴様の常套手段だったな。そんな手にやすやすと乗ると思うか。この中の一人に入り込んだだと。そうやって私たちを疑心暗鬼にさせることそのものが狙いじゃないのか。どうなんだ、答えろ。疑われるのは実に悲しい。では私を探す手がかりをあげましょう。特別な祝福を施した剣です。これで刺されれば私は真の姿を現すでしょう。しかし間違えると。ヴィーナー様、あれを。
ドキルさんはこの素晴らしきゲームの観客となり、あなたたちの悲しい末路を見送るのです。やったのは誰だ。この中にケテルがいるんだろう。カマエル、あいつの話を鵜呑みにしてはダメ。そういうあんただったりしてな。私たちが疑い合えば、それこそケテルの思うつぼよ。奴の狙いはそれよ。ウリエルが正しい。とにかく諦めるのはまだ早い。どこかに抜け道があるかもしれない。さあみんな急ぐのよ。僕はこっちを探るから、君たちは。ミカエルさん、夜の帳が降りる時、皆さんには一度眠りについてもらいます。そして明日の太陽が昇る時、新たな脱落者がザドキールさんの隣に並んでいるでしょう。ケテル、貴様。それでは良い夢を。さあ、ケテルチャレンジの始まりです。ほら、むやみに食べない。うん、ここが目覚めの神殿か。ウリエルさん。